ゼンハイザーのモメンタムトゥルーワイヤレスツールのマイクのテストです。いかがでしょうか？この通話は Zoom で録音しています。どうでしょうか？ゼンハイザーのモメンタムトゥルーワイヤレスツールのマイクのテストです。いかがでしょうか？この通話は Zoom で録音しています。どうでしょうか？ JBL のクラブプロプラスのマイクのテストです。いかがでしょうか？この通話は Zoom で録音しています。どうでしょうか？ JBL のクラブプロプラスのマイクのテストです。いかがでしょうか？この通話は Zoom で録音しています。どうでしょうか？